った茨城県代表鹿島アントラーズジュニア対熊本県代表熊本ユナイテッド SC。 鹿島アントラーズの注目は身長140センチと小柄ながらもチームを支えるボランチ7番の川上。一方熊本ユナイテッドの注目はここまで全試合で得点、今大会最高のプレイヤーとの呼び声高い10番の松田。試合開始から攻勢に出たのは鹿島。前半2分、キャプテン8番のジョー、細かいステップからのミドルシュート。現在4得点でチーム得点王のキャプテンがチームを引っ張ります。そして迎えた前半13分、鹿島のチャンス。右からのクロスを押し込んで鹿島が先制。キャプテン城のクロスに飛び込んだのは13番の大竹。一方熊本は前半14分、5番川島のこのフリーキック、これは惜しくもゴールならず。鹿島ゴールキーパー松竹のファインセーブに阻まれます。さらに前半18分、鹿島注目の小柄のボランチ川上、この力強いシュートで流れを再び鹿島に引き戻します。結局前半は1対0鹿島リードで折り返します。ここまで全勝で勝ち上がってきた初出場熊本ユナイテッド、今大会ここまで9得点の10番松田と6得点6アシストの9番木戸の爆発が期待されます。しかし後半も鹿島ペース。後半12分、7番川上のミドルシュート。さらに後半17分、キャプテン城のこのシュート。後半も熊本ゴールを抑えます。反撃に出たい熊本でしたが、鹿島のディフェンス陣の壁は厚く、なかなかゴールを割れません。そしてロスタイム。試合は結局鹿島アントラーズジュニアが熊本ユナイテッドを1対0で下し、初の決勝進出を決めました。日本代表中村健吾選手は15回大会に出場。自分たちのサッカーができれば勝てると思います。こちらは鈴木啓太選手、そしてオリンピック代表世代のカレン・ノバート選手。柏レイソルジュニアユースで優勝を経験、そのカレン・ノバート選手から全国のみんなへメッセージが届きました。負けて悔しいのも分かるんですけど、負けて得るものもあるので、まあ最後特急ジュニア対神奈川県代表横浜 F マリノスプライマリーオッパマの一戦。緑のユニフォーム東京ヴェルディの注目は現在得点王元プロ野球選手高木豊さんを父親に持つ9番の高木。一方青のユニフォーム F マリノスオッパマの注目は準々決勝でゴールを決めチームを西ヶ丘に導いた10番田中。3年連続準決勝で敗退している東京ヴェルディは開始早々から F マリノスオッパマゴールに迫ります。一方初の決勝に進みたい F マリノスオッパマも反撃に出ます。前半8分、しかしここまで圧倒的な強さで勝ち上がってきた東京ヴェルディがチャンスを迎えます。前半12分、4年連続準決勝で敗退するわけにはいかない東京ヴェルディが現在得点王エースストライカー高木のゴールで先制します。
さらに追加点を狙う東京ヴェルディは前半17分、惜しくもポストに阻まれます。東京ヴェルディが1対0とリードして前半を折り返します。エンドが変わった後半も東京ヴェルディは9番の高木を中心に攻撃を仕掛けます。しかし厳しいマークに遭いながらも投手は衰えません。何が何でも追加点を奪いたい東京ヴェルディは後半8分コーナーキックのチャンス。一方何が何でも同点に追いつきたい F マリノスオッパマは後半11分、しかし試合の展開をつかんだヴェルディがその後も猛攻を繰り広げます。後半14分、攻撃の手を緩めない東京ヴェルディが F マリノスオッパマを圧倒。3年連続準決勝で敗退してきた東京ヴェルディが1対0で F マリノスオッパマを下して8年ぶりの決勝進出を決めました。こうして明日夢の決勝の舞台に立つことになったのは茨城県代表鹿島アントラーズジュニアと東京都代表東京ヴェルディジュニアとなりました。この番組は清潔で美しく健やかな毎日を目指す花王、コカ・コーラ、YKK グループと